焚き火で横の部分で安納芋を焼いてます。でこっちでは、大好きなチーズのね燻製を今作ってます。だいぶいい感じでチーズの燻製が出来上がりました。焚き火の方で今焼き芋もやってますけどね、焼き芋はもう少しかなって感じかな。安納芋がとっても美味しそうに黄金色に焼けました。めっちゃ美味しいです。ちょっとかじりましたけどね、めっちゃ美味しいです。